野県の皆様、こんばんは、ヤミーです。今月のテーマはお酒とのペアリング。今はお酒は自宅で飲むことが多いと思いますので、この機会にお料理とのペアリングを楽しんでみませんか？今日作るのはそばの実のサラダ。香ばしいそばの実をシードルと合わせて秋の風味を楽しみましょう。今日も楽しく3ステップクッキング。ステップ1、いります。そばの実をフライパンに入れ、弱めの中火でフライパンをゆすりながら茶色く色づき香りが立つまでいります。いったそばの実はアイスやサラダにかけても美味しいですし、塩をかければそのまま美味しいおつまみになりますよ。ステップ2、具材の下準備。玉ねぎはみじん切り、トマトときゅうりは1センチ角にカットします。ステップ3、和えます。ボウルに塩、レモン汁、オリーブオイルを加え一度混ぜ合わせ、そばの実、玉ねぎ、きゅうり、トマト、パセリを加えしっかりと和えます。酸味が効いてる方が美味しいので、トマトは種も汁も使います。足りない時はレモン汁やお酢をプラスして調整してください。仕上げに胡椒を振りかけて完成です。残暑を乗り切る酸っぱ美味しいサラダです。爽やかなシードルと一緒におしゃれなペアリングをお試しください。テレビの前の皆さんも3ステップで簡単ヤミー。公式ホームページでは過去に放送したすべてのレシピがご覧いただけます。お料理の時も安心安全は大切ですよね。最新コンロには安全機能が盛りだくさん。コンロからフライパンを離すと自動で火が小さくなります。さらに何も乗っていない状態が続いたり、地震などで大きな揺れを感知した時には自動で火が消えるので万が一の時にも安心です。皆さんもガスで美味しい時間を過ごしてみませんか？プレゼンテッドバイ長野都市ガス。